おはようございます。今ですね、ヤフオクで2つ出品してまして、で、上にあるのが電子辞書で、下にあるのがスマホですね、ソニーのエクスペリア。で、どっちもですね、壊れてるんですよ。こっち、例えばかなり昔に購入したやつなんですけど、電池を入れても全然液晶がつかないので壊れてますと。で、まあ一応300円からにしてて、っていうのはこの送料無料にしてまして、この300円ぐらいちょっともらわないと完全に赤字になるので300円にしてます。で、こっちのスマホなんですけども、こちらは1円スタートにしてて、今入札が2つ入って11円になってますね。こちらもちょっと300円ぐらいにならないと赤字なので、そんぐらいになってほしいですね。今11円だと完全にあれですね、送料でお金がなくなっちゃいますね。こちらも送料込みにしてるので。あと、昔購入したソニーのエクスペイヤって、ちょっとペリアなんですけど、エクスペリアなんですけど、ペイヤって間違って書いてますね。はい。なので、ちょっとどっちも壊れてて、ほとんどの人いらないと思うんですけども、もし分解用とかに使いたいという方がいたら、入札よろしくお願いします。こんな感じで、もうボコって壊れたりとかしてて、こっちもですね、ちょっと動作確認してないんですよね。ひょっとしたらで、電源入れ、もしかしたらなんか充電したら動くかもしれないですけど、この充電器ももうなくなっちゃってるんで。はい、こんな感じです。